はい、どうもご視聴ありがとうございます。低いところであれば近畿の子が好きなハム太郎でございます。クリアできるから。で、今回ね、五の極やっていくんですけども、竹見和地が手に入ったんで、竹見和地の神化を使っていこうと思います。竹見和地アンチブロック持ってるんで、まあ、このクエストの最適枠に選ばれるのは間違いないですね。で、ここのクエストは高攻撃力じゃないと雑魚にダメージが入らないんで、ちょっとね、難しいですね、攻撃が。で、なおかつブロック持ってなると、やっぱ弁財天とかが最適性だと思ってます。ストーンとね、はまれるから。ただ、竹見和地で注意してほしいのが、フレアって麻痺の効果があるんですけど、仮にね、ドクロマークを麻痺で倒してしまった場合が、このクエストはクリア不可能になります。ご注意ください。で、まずザコを倒す。ザコを倒すとブーケが出てくるんで、そのブーケで攻撃力アップして、クリアしていく感じになります。OK、はまれた。ただ、このブーケ、今、見ていただいたように、ブロックの上に降ってくるんで、今、千代ちゃんがこうやって下に行って触ろうとすると、触れないんですよ。だから、友情コンボで発動させましょう。友情コンボだとこれ拾えない場合が多いんで、注意してください。で、弁財天は自分で触りに行けます。アンチブロックを持っているから。ただ、今みたいなことが起きます。今何が起きたかって言いますと、これ、前回動画の時に分かんなかったんですけど、まあ、コメントいただいて分かったんですが、弁財天のスピードが速すぎて、バフの判定をもらう前に攻撃に行っちゃってるんですよ。弁財天は今みたいに打つんであれば、バフをもらった状態で動くことをお勧めします。叩いていこう。叩いていかないとね、あれされちゃうんですよ。電線切り。電線切りされると弁財天2体積んで私は即死します。ああ、怖い。さあ、千代ちゃんか。千代ちゃんね、ブロック持ってないから雑魚処理よりもボス叩きましょう。この子の火力であればだいぶ削れる。っていうかもう関係なかった。一手で突破。これができるから千代ちゃんは好きです。まあ闇属性キャラ、千代ちゃんが重心化したらすごいんじゃないかな。千代ちゃんとかサイコドンとかね。あの辺が全然重心化しないけど。まあ、壁ドン持ちはもともと強いからな。需要もあるし。だよね、そう、あの辺のシリーズは誰一人として重心化しないんだよね。悲しいことで。おっと、倒せないか。ここはね、アンチブロックがないと非常にやりづらいです。そう、ほんと非常に。アンチブロックがあってもやりづらいと思います。これ中に千代ちゃんが入ってる状態だったらいいんですけど、中に入ってなくて外からだと、なかなか拾いづらいです。ここで OK かな。真ん中辺、OK。このブーケ付近で止まることによって、バフをもらえます。友情コンボでね、バフもらって、叩いていきましょう。でも、こうやってバフをもらっている状態なんで、このまま殴りに行きます。カンカンと。一撃必殺。いいね。ただ次の今回ね、千代ちゃんしかもらってないんですけど、できれば、バフをもらった状態でスタートできると、とてもクエストが楽になります。まあ、雑魚処理ですね。で、千代ちゃんも、雑魚処理で。これでそう、バフを持ってるとね、本当にね、サクサク雑魚が倒せるから楽ですね。ここはまれる。はまれるかな？はまれなかった。その竹見和地もちょっとはまりづらい。電線切り来る前に決めないと、厳しい。抜けた！マジか。電線切り来ちゃうとね、ほんとダメージでかいんで。
要注意なんですよね。わかりづらいこれ。いけんのこれで。信じる。ナイス。さあ、ブーケ出てきたんで、あとはブーケを叩きながら、銃も削っていきましょう。カウンターキラーが持ってかれちゃうからね。チヨは強いね。で、上の竹三日月がバフもらっ、あれバフじゃない気がする、確か。じゃあバフもらっておきましょう。これで叩きやすい。これで抜ければ最高。まあ、抜けれなかったけど。とりあえず今回は弁財一人がもらってる状態で抜けましょう。弱点トン。じゃあ、ラスゲですね。ラスゲもやることはずっと一緒です。ただこれ注意してほしいのが、宝船が出てきちゃうんで、宝船が出てくると攻撃力ダウンを平然と打ってくるんで、注意してください。あれされるとだるいです。で、千代ちゃんは、一回当たんなきゃはまらない。直でいけるかな？いけたけど抜けたか。あんまり綺麗にはまれるサイズじゃないのか、そこは。勉強不足でしたね。ここはもう SS って雑魚処理に行った方がいいね。もうね、近畿の僕はね、雑魚処理が遅れれば遅れるほど、後が詰まるんで。あー、なんとも言えんな。そう、残っちゃうとね。本当はね、真ん中もカカーンとはまっていければ、だいぶ早く終わるんですけど、あ、失敗だな。はい、弁財天様様。はい、宝船来ました。この宝船を秒殺できれば一番いいんですけど、というわけで千代ちゃんですね。まずバフをもらうところから、バフをもらってから動きましょう。うん、宝船を倒したけど結構最低ですね。ただまあ弁財天もバフもらってるからこのまま動こう。あ、これ多分攻撃アップだっけ。まあいいや、削っていく。やっぱ弱点だけダメージ入んないってことはただの攻撃アップでしたね。電線切りが危ない。さあ、竹三日月の SS が弱点に当たると麻痺だったかな。今攻撃アップしてないんでどんぐらいかがちょっと分かんないんですけど、やってみましょう。どんなもんか。600万か。まあ物足りない感はすごいですけど。これ決めたいな。お、線が出てる。ガイドありがとうございます。うわー、ゲージミスった。嘘でしょ。ゲージミスった。で、バフをもらいづらい。かろうじて弁財天もらったけど、これは厳しいっすね。バフをね、これも多分ね、早すぎてもらえないんで、2回叩くぐらいかな。位置的には。もらった。バフもらったけどそんなだったな。さあ、残り2ターン。あんまり余裕がなくなってきた。てか、全くない。竹三日月か。最悪。いや、弁財天をずらしましょう。竹三日月はもう何もしない。弁財が頭を叩きやすいように。
一手無駄にしても次の一手がめっちゃ生きるんであればありだと思います。というわけでご視聴ありがとうございました。そうだね、やっぱ無理してダメージ稼ぐよりは次のキャラのために動くのが結構大事なクエストですね。そして竹三日は、まあ、フレアの麻痺はちょっと怖かったけど、あれもしバフもらった状態で SS 打ってたらもっとだいぶ削れたと思うんで、まあ、適性は高いですね。うん。ゲームビズさんすげえわ。というわけでご視聴ありがとうございました。浜太郎でございます。よろしければチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。バイバイ。